はい、実数係数の二次方程式 ax2+bx+c=0 ですけど、これが虚数解を持たないことを示してくださいという問題です。で、虚数解を持たないという条件は、つまり実数解、から解が全て実数であるという、全て実数といっても二次方程式、実数係数二次方程式のところだとあんまりピンとこないかもしれませんが、1個実数だったら全部実数の場合しか知らないかもしれませんけども、と虚数解を持たないという条件を二次方程式の判別式を使って出すことができる。だから判別式がと、まあ、言ってしまうと負にならなければいいわけで、で一般には実数係数の二次方程式 x2+bx+c=0 の判別式の符号は何とも言えないわけですから、当然この与えられた条件 a+b+c=0 っていうのが効いてくるはずです。でこれを使って証明していくことを考えますけども、から判別式をこの条件 a+b+c=0 を使ってまあ書き換えていくというわけですよね。でとどうするかというと、もう狙いすまして、与えられた条件より a+b+c=0 であるから c=-a-b よって与えられた方程式の、与えられた二次方程式の判別式は、ここで今更気づいたんですが、これ問題文で二次方程式と言ってくれているので、二次の係数 a は0でないとしてよいわけです。で二次って言ってくれてるんだから絶対二次なわけです。だからこの二次のx の2乗の係数が消えているということはないとみなしていいです。まあこれ使うかどうかわからないですが、確かに2次になっていると、これ2次方程式だと言われたんだからそうなっている前提で考えていい。 それがなくなる場合、つまり a が0になる場合は排除していいというのは問題で言われているからそうだと言い張っていいわけです。でまあそれ使うかわからないですけど、一応注意しておきますと、判別式を d とおくと d イコールb2 乗引く 4ac ですが、これは b2 乗引く 4×a×-a-b で、これ展開すると b2 乗足す 4a2 乗、足す 4ab で、これは因数分解ができて 2a 足す b 全体の2乗で、あとはこの判別式の符号が負にならないことを言えばいいんですが、これはもう、まあ、見てすぐ分かると思いますけど、 AB 実数ですから、これ実数の2乗ですよね、から0以上です。で0以上で統合成立条件とかあまり気にしなくていいのは、なんでかっていうと負にさえならなければいいわけですから。であとは今言ったことを書くだけで答案終わりですが、ちゃんと述べてください。ここでA と B は与えられた条件より実数だから 2A 足す B も実数と。したがって今計算した判別式でもう一回書きますけどは、実数の2乗であるから0以上で、判別式が0以上であるから、ゆえにとこの二次方程式は虚数解を持つことは絶対ないと。もう途中から分かりきったことになっているかもしれませんが、こういう論述をきちんと行っていくことも大事です。それはで証明せよっていう問題だったら、それは証明できるに決まってるわけですから、さあ分かってますとか当たり前とか書いたら何も言うことがないわけで、ですからどこまできちんと論述するかということになりますが、まあこのぐらい書いておけば大丈夫でしょうということです。
まあ、最初に述べました通り、この問題のポイントは虚数解を持たないという条件をの判別式の議論で扱うことができて、で判別式がなんで負にならないかというのを実数の整数2乗が0以上に常になるという整数に帰着したという、そういう流れでした。